中西美奈ちゃんです。お願いします。はい、最近私恋愛で学んだことがあるので、なんだちょっとそれを里奈ちゃんに聞いてもらいたいと思う、うん、あの絶賛婚活中、はい、婚活中そうなの。リューチェルいるじゃん、うんうん、ペコちゃんとリューチェルカップル、うん、でリューチェルってペコちゃんに対してすごい愛がある接し方をしてて、すごいなんかキュンってなることが多いんだけど、はいはいはい、最近私のツイッター上で、うん、リューチェルがインスタのストーリーで、うん、なんかみんなの恋愛相談に対してこう答えてるやつがスクショされて結構リツイートガンガンされてて、あリューチェルめっちゃいい旦那さんだなみたいに思うことがあって、うん、でその中の質問でリューチェルみたいな人に出会うにはどうしたらいいですかみたいな、うん、それぐらい女の子愛してくれる男の人に出会うにはどうしたらいいですか、うん、みたいなコメントがあった時に、うん、そのペコちゃんを愛してる理由として、うん、ペコちゃんは自分を持ってて、うん、自分を他人と比べないんだ、でそれでさらに僕のことも他人と比べないんだって言った。それすごいなと思って、なんか私は理想があるじゃん、男の人でこうであってほしいって、ちょっと家事手伝ってほしいとか、まあ、収入多く稼いでてほしいとか、多分いろんな理想があると思うんだけど、あそういえば私は思ってない感じのことをされた時とかに多分それって比べてるっていうことだから、あこれってよくないなと思って、男性から見たら女性は家事をするべきだとか、分かんないけどそういう料理が上手だみたいな、そういうのって多分比べてるってことで、多分みんなが理想があるからそれがもう比べてることになる。確かに確かに。だから一回全部無にして、ルールはない、女が働くでもいいし男が家事するでもいいし、無にして、その人が何が得意で何をやりたいかをお互い側、まあ、こっちも意見を出した時に分担すればいい話なのかなって思ったんだよね。あそれは分かる、すごく分かる、うん、こじらせ女子ってのは30歳、うんうん、40歳になると、うんうん、もういろんな人と付き合ってるから、もういろんなハイスペックな人と付き合ってきたから、うんうんうん、もうどんどんさこう比べちゃうんだよね、うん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 、である女性が、まあ、40代で結婚相談所に入ったんだって、うんうんうん、とりあえずだけ3人だけセッティングしてくれたんだって、うんうん、結婚相談所で1人目の人、女の子にどうでしたって言ったら、えもうこの人運命の人です、私結婚しますって言ったんだって。でも結局男の人がダメってなって終わったので、2人目の人会いました、うん、女性にどうでしたって言ったら、とっても運命の人と出会いました、結婚しますってなったんだって。ただこの人もダメだったんだって、男性がダメだった、男性がダメだった。で3人目、お願いしますお願いしますってなって、で女性に聞いたらどうでしたって言ったら、もう運命の人と出会いましたみたいな感じ で、そしたらその男性の方も彼女のことを気に入ってそのまま結婚したんだって。だから彼女は3人しか会ってないけど、うん、でも本当に1ヶ月ぐらいでもう結婚相談所、うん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 、だからもう大会、うんうん、でも3人ともみんないいって思う、その彼女が素晴らしいというか。あすごいね。だってもう40代とかになったらさ、もうこだわりも出てくるのに、うんうんうん、3人ともみんないい人っていう、だからそのいいところを見つけるのがすごいなと思って、うん、そうだね、うん、だからそのなんとかしてくれないとかじゃなくて、うん、してくれたを、うん、多分意識すれば、そうなの、なんか恋愛できるのかなって私は思ったの。でもそれ本当にそう思ったそうだね、うん、そうだ、確かに無になって、うん、そうだからルールはゼロ、うん、でも男であればいいってことだよね。そうそうそう、男だから男性が好きやったら男っていう条件から始まって、ルールは全部ない、うんうんうん、その中で理想像とかは一旦置いといて、うんうん、まあ、もしくは伝えてみて、これをしてほしいけど得意じゃなかったら OK、うん、じゃあど何かで解決しようっていうあれになったらいいのかな。よく、まあ、仕事してたり何かしてても、うん、人と比べていいことってあんまないっていうじゃないですか。確かに確かに、ね、うん、あの人はああだな、そうだね、いいなって思っても、結局自分は比べたって何にもならないから、うん、まあ、自分が良いと思うことを努力していけばいいってなってる中で、うん、相手も比べちゃいけないんだなって。そう、それがすごいなんかリューチェルス、なんか確かになるほどなって。だから多分喧嘩になったりするんだろうね、うん、ああしてくれないけど世間の男性はこれをやってんのにあなたはしないってなるからいけなくて、うん、そもそももうルールは無だったら、確かに逆にしてくれたことだけリストであれしていけばいいのかな、うん、ちょっと嫌だなって思ったらそれもうすぐ忘れるというか解決する、うん、だからじゃあそれが嫌だから、うん、こっちも嫌だったらじゃあどうすんのかっていう解決していくのかなと思って、うん、無になるのはいいかもしれないね。私やっぱ婚活本いっぱい読みすぎてもうわけわかんなくなっちゃって、うん、こんな男がいいこんな男がいいみたいな、でも一回もう捨てなさいその本をって友達に言われたことがあって、まあ、それは同じことだよね、うん、あとは
はさ、やっぱさ、羨ましく見えたりするんだよね、うん、なんか友達の彼氏がこうだったら、あ、なんかいいな、うん、みたいな。結局はでもそれは理想じゃなくて、そういう人っていうだけで、うん、逆にだから自分の立場も彼の方がさ、うん、いや友達の彼女はこうやるんだってって言われたら嫌じゃん、うん、いや私はやらないみたいな。だから結局一緒で、そうだからリューチェルはペコちゃんは他の男の人と僕を比べないからすごいなんか好きなんだって言ってて、いやすごい、ああと思って、ね、でしかもリューチェルのさ、私食器洗ってる写真とか見ると、うん、リューチェル家事やるんだみたいな、うん、でもそれはリューチェルは多分なんかそれは僕がやるけど他の何かはペコちゃんがやってねみたいな、うん、あとお会計ももうペコちゃんがやっぱもともとね、うん、お金持ちのお嬢様だったから、うんうん、別に私が払えるんだから払うって感じで、いいそうそう、うんうん、でまあリューチェルはだから自分が払える範囲のところに行った時は払うとか言ってて、うんうん、でももうそお互いがだからね、うん、気にしないっていうのが大事かもしれない、ね、そうだね、だからお互い得意なものをこう伝え合って、うん、それでこうルールを作っていけばいいんじゃないかな。中西の条件は、うん、まあ男性が好きなので男であればもうあとね、まあ、あの未成年だとねちょっと犯罪になっちゃいますんで、ね、年齢的にあの20歳以上であって男性、もうこれでいいよ、2つ、うん、2つでねいいよ、うん、初デートはおごらなくてももういい今、まあ、いいいい、腹腹腹軽いなすぐ行けるかもった。うん、でもねそれを見てね、うん、なんかあそうだなって思った。まあ恋愛だけじゃないかもね、まあ、みんな、ね、周りに対しても、まあ、こうであってほしいって思うんだけど、でもそれは自分の勝手だからそこはもう気にしないで、うんそうだね、じゃあ違くていいところを見つけて、うん、いいとこ見つけだね。いやでも人のいいとこ見つけるってすごくいいだよね、うんうん、きっとね、いろんなことにね、ちょっとあの私のいいところ見つけてやっぱねシエルちゃんね褒め上手というか気が利くというか、みなちゃんの YouTube 参考になるとか、うん、そういうこなんか嬉しくなる言葉をいつもね言ってくれたりとか、あとはもうやっぱ面倒見がいいよね。本当？うん。割と私はこうお姉さんタイプというか。みなちゃんだからだよ。いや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 結構年上より年下と付き合った方が本当いいと思った。お姉さん、恋愛、うん、恋愛とか。なんか逆に年上。行きそうな感じだけど、年下の方が相性いいんじゃないかなとか思った、うん、その、うん、面倒見のいいところだったりとからしいです、うん、いやじゃあじゃあリナちゃんのいいところは、はい、とにかく明るいよね、うん、だからすごいポジティブパワーをもらえるところじゃないかな。で私たまにさ、あのやっぱさちょっと癒し系だねって言われることもあったりするから、まあ、どっちも使い分けられてねすごい素晴らしいよね。ほんと写真とか見ると癒し系、ほんとに結構うるさいから。でもそのハッピーは私はいいと思うよ。本当に、うん、さ天然なのかバカなのかわかんないけど、ちょっとなんか視点が面白い。いや本当にいや、うん、それちょっとポイントになるかな。エンタメやる人だからいいと思います。確かに確かに。恋愛面で。恋愛面で。恋愛面で、まあちょっともう一つぐらい。スケジュールきっちりしてる。仕事じゃん。あ、分かった。意外と空気が読める。あ、意外と周りを見てる。ギャップだ。意外と周りを見てる。これはすごい言える。ギャップですね。何かあった時にあってなったらりなちゃんがブンって言って。あ、これからもちょっと学んでいきたいと思います。はい、なのでやっぱり人のいいところをね、はい、見つけて恋愛もしていきたいなと思います。はい。はい、りなちゃん今日もありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。はい。